はい、皆さんおはようございます。安弘です。今日は令和3年9月の26日日曜日、朝の7時12分ですということで、今日は皆さんに、何をご紹介するかというと、ボディリフトパーツセットというのが、新しくできたんですね。ミニツ4倍法用の、パーツで、車高を10ミリか、車高を10ミリ高くするパーツですね。それを皆さんにご紹介したいと思います。はい、安弘です。今日皆さんにご紹介するのはミニツ 4x4 用ボディリフトパーツセット10ミリ入荷しましたというので、こちらの方を皆さんにご紹介したいと思います。これはキャタピー装着時にボディとの干渉を避けるため、ボディを10ミリリフトアップするパーツらしいです。ボディリフトパーツセット10ミリミニッツ 4x4 用 MXW009 の3ですね。価格は660円、現在在庫があります。まあ、こういった感じのパーツなんですね。そして、取り付けると、こういう感じになるんです。そしてこんな感じになるんですね。そしてですね、ここに、概要としてミニツ 4x4 のボディを、10ミリリフトアップできるパーツセット、発売中のベルトクローラーユニットキャタッピーナンバー MXW009 と鈴木ジミニーシエアのボディを組み合わせて使用する際に、ボディが干渉するのを防ぎますということです。また、ボディ全体のリフトアップによりドレスアップ効果も発揮、ミニッツ 4x4 シリーズの全ボディに装着可能になっています。そしてここに、レビューがあるんですけど、5つ星のうちの4つですね、4つ星になっています。オカピーさんということですね。でサードパーティー社製のオプションパーツにも、優れたものがありますが、今後メーカーの、純正でしかできないようなオプションパーツが安定して供給されることを望みますということですね。そういうところです。はい、安弘です。いかがでしたかね。ボディリフトパーツセット、まあ車高が、10ミリアップしますんで、まあ、ドレスアップ効果もできるし、何ですかクローラーっていうんですかね、今度お結び型のやつね、あれをつけた時に干渉しないっていうんで、なかなかいいものだと思います。皆さんも、一つ購入されてはいかがでしょうか。ということで今回はこれで終了します。お疲れ様でした。さようなら。